なんだよ、これでおしまいか。歯ごたえのない連中ばっかりだったな。キリト君、捕まってた人たちはみんな町に戻ったよ。それにしてもここって何なの？なんかおかしな機械とかあるし。それに捕まった人たちが何をされていたのかっていうのも気になるわね。本人たちは何をされたかとかは記憶にないみたいだし。そうね、徹底的に調査しておきましょう。
キリト、どこ行ってたんだよ。捕まえた奴らにいろいろ聞いてみてたんだけどよ、白状しねえんだ。どうする？なるほどな。んじゃ、こいつらは簡易牢獄でも作って閉じ込めておくか。ああ、ここの施設にも見張りとか立たせる必要があるか。そっか。でもそんなことしちまってよかったのか？